プロとアマの間にどれくらい差があるのか思い知らせてやる。よし。俺が前にいればはっきりと差が出る。峠とレースの差はあまりにもでかいです。こっちもプロとしての対面ってやつがあるからな。ついてくるもんだ。細ばゆいというか妙な気分だぜ。その車にそんなに長くは付き合えない。離されずに食いついてくるか。ちょっとした珍事だぜ。いる。ついてきてる。そっちの車の戦闘力は 100% 把握してるんだ。勝てるレースを絶対に落とさないことは俺たちプロの鉄則だ。すげえよお前は。勝つのは俺だけどな。ゴールまであと少し。気を抜かずに仕事をさせてもらう。